皆さんこんにちは、アミティ先生です。今日はプロクリエイトドリームスの使い方応用編ということで、前回ですね、基礎的なプロクリエイトドリームスの使い方を紹介させていただいたんですけれども、今回はちょっと、こういう使い方もあるよみたいなところを紹介していきたいと思います。こういうね、キャラクターを可愛く動かす方法だったりとか、あと音をつけたりとか、あとはこのイラスト自体もですね、プロクリエイトの本家の方ですね、これで描いたやつをこっちのプロクリエイトドリームスに読み込むみたいな感じで作ったんですけれども、その辺も解説していきたいなと思います。で、今回はパフォームっていう新しい機能ですね、これがめちゃくちゃすごいので、このパフォームに特化して、お話ししていきたいんですけれども、ちょっと基礎的なところは結構スキップしてるので、基礎的なところわからないよっていう人は前回の動画見てからこの動画見てもらえると嬉しいかなと思います。はい、ということで早速やっていきましょう。はい、ではプラスボタンで始めていきます。で、今回は縦長のサイズでやっていきたいので、この SNS っていうやつにして、ここからで始めていきます。で、そうするとキャンバス出てきて、で、今回はここのタイムラインのところにプロクリエイトで描いたイラストを持っていきたいんですけども、その時どうするかっていうと、スライドオーバーとかスプリットビューでプロクリエイト立ち上げて、このまま放り込んでもいいです。で、普通にプロクリエイトの方からギュッて長押しして、で、ホームに戻ってプロクリエイトを開いて、で、ここに持っていく、これでもいいです。はい、で、そうするとこんな感じでここにね、読み込まれました。で、プロクリエイトのレイヤーを持ってくる時の注意点なんですけれども、今これ私も3つにまとめちゃってるんですよね。で、これが例えば黒い線があって塗りがあってとか、こうすごいたくさんレイヤーがあると、プロクリエイトドリームスに持ってた時に結構大変なことになるので、あらかじめプロクリエイトの方でこうやってまとめておいてください。プロクリエイトに戻って、で、これ今一つのこうタイムラインですね。一つのタイムラインでペンのとこ押します。で、そうすると今こんな感じで3つのレイヤーが一つのトラックにまとまってるっていうような感じになります。で、今回やりたいのは、これをですね、一個ずつ動かしていきたいんですよ。このキャラクターと人とを、個別で動かしていきたいので、その時はですね、ここのトラックを各キャラクターごとに分割していく必要があります。で、その時どうするかっていうと、このトラックのところ長押ししてもらって、レイヤーをトラックに変換っていうのがあります。これ押します。そうすると今ここのグループっていうところになりました。さっき描画って書いてあったんですけど、グループになって、このグループを開くとですね、わかりますか、こんな感じ、人とキャラクターがこう3つに分かれるんですよ。で、それが1つのグループになってるっていうような感じになります。じゃあですね、このキャラクターごとに1個ずつ動かしていきたいんですけど、例えばこの黄色のキャラクターだったら、ちょっと大きすぎるので先にサイズをちっちゃくしましょう。この辺でちょっとふわふわしてる感じにしたいんですよね。なのでこの辺のサイズにして、この青の子、青のやつタッチして、これもちっちゃく、これぐらいかな。このモデルさんですね、モデルさんもちょっと下行きましょう。で、ちなみに3本指のジェスチャーっていうのがあるんですけど、3本指で上下にスライドするとこのトラックの幅がね、こう小さくなって、横にスライドでこう伸びていきます、トラック自体が。これでいい感じにしつつ、じゃあこの黄色のモンスターから動かしていきます。黄色いモンスターのところのトラック持っていって、一番ゼロのところに持っていきます。で、タッチしてキーフレームを打つので移動ボタンを押します。で、移動と拡大縮小、そしたらキーフレームがここで打たれました。で、この状態で一番最初は下にいてほしいんですね。後からこう出てくる感じにしたいので、一番下に隠れています。で、この状態で、で、大体このぐらいのところでポチ押します。ポチ絶対押してください。で、この状態で上にシューッと上がっていきます。このあたりで上がった後、ふわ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 していたいという感じです。で、その時はちょっとパフォームを使っていきたいと思います。この上に上がったところで、パフォームボタンですね、パフォーム。で、この状態で、ここ持たなくてもいいです。この辺タッチしますね。ふわ、ふわ、ふわ、ふわ。
はい、いいですね。いい感じ、いい感じ。OK。では次、この青色、青色のモンスターを動かしていきたいと思います。青色のモンスタータッチして0に持っていきます。で、まずはキーフレーム。移動のところから、拡大縮小をして、最初この辺に、この辺にいましょう。で、ポイント、ポヨンと出てきたいと思います。でもこの状態でパフォームいっちゃいましょう。パフォームいきます。タッチします。いきます。最初はホールドしてピョンっていく。ホールド。ピョン。OK。OK。いい感じです。はい。で、そしたら、こう、カッカッカッカって、こう、横にね、傾く感じにしていきたいと思います。で、じゃあ、ここからスタートするので、ここ持ってって、パフォームいきます。で、パフォーム、さっきは動かす移動だったんですけど、回転もつけることができるんですね。パフォーム押します。で、ここに、こういうね、白いチョボみたいなのがついてるので、これを押すとどうなるかっていうと、こう回転できるんですよ。なので、これで、こういきますね。カッカッカッといきます。はい。ほい、どうでしょう。では、再生させます。はい。あ、いい感じですね。かわいい、かわいい。じゃあ、最後、ピョンインって外に飛んでいくみたいな感じにしたいと思います。この一番最後のポイントですね。最後のポイント持っていって、ふわーって上に出ていきましょうか。パフォーム押して引きます。シューシュー。あ、いい感じですね。はい。で、キャラクターいけたので女性いきましょうか。色を変えるっていうのをやりたいと思います。色を変えるときは、まずじゃあパフォームボタンを押しましょうか。押して、タッチして、フィルターっていうのがあります。フィルター。で、この中の HSB っていうのを押してください。そしたら、ここに、色相とかが出てくるんですけど、ここでスライドしてみますね。そうすると、こんな感じで、めちゃくちゃ色が変わります。少しずつ色が変わるっていう感じでやっていきましょう。いきます。ほい、いいんじゃないでしょうか。こんな感じね。この人最後はふわっと消えていくっていう感じにしたいと思います。ふわっと消えていくときは不透明度を下げる。パフォームボタンを押します。ここタッチ、フィルター。で、不透明度っていうのがあります。これをやってみますね。最初100で最後0に持っていきます。いきます。そうすると最後がこんな感じで全部消えていくっていう感じになりますね。はい。じゃあ、ここまでがこのプロクリエイトで持ってきたやつのアニメーションです。で、ちょっとお絵描きもプラスして追加していきたいと思います。新しいトラック追加して、コンテンツトラックを押します。で、これが出てきたあたりで、音符をね、こう、ピュッピュッピュッってなる音符を追加で書いていきます。はい。で、音符かけたので、これもカッカッカッカってなるようにしたいと思います。パフォーム押して、で、ここですね。はい。いきます。うん。いい感じでございます。音符とね、全部が。はい、絡まりました。最後、ここにちょっとロゴをつけるといい感じのね、プロモーション動画みたいになるんじゃないでしょうか。最後、ロゴをつけて終わっていきたいと思います。はい、で、ロゴデータなんですけども、もう作ってるやつがあるので、それを入れていきます。ファイルアプリ開いて、これですね、これ入れます。キュッと入れ込みます。こんな感じで、ピングデータとかも入れられるし、動画データとかも入れられます。今日はこう写真みたいな感じですけど、動画データを入れ込むこともできます。ほい。で、こう音符ちゃんをこっちに持っていきましょうか。キュッてこう、キュッてここに持っていきたい。こっからですね。こっから、パフォーム押して、
いい感じじゃないでしょうか。こんな感じで後からパフォームを追加して追加してできるんですよね。パフォーム一回やった後にまたなんか回転入れて、またなんかこう移動入れてみたいな感じで、パフォームを永久にこう重ね付けしていけるみたいな感じになるので、これで完成になります。あ、最後音楽も入れましょう。音楽も入れましょうね。ファイルアプリで立ち上げて音楽入れていきます。で、これが音楽データですね。これを読み込みます。これをここに持っていき、かなり長いので切ります。切るときはタッチして編集、分割です。で、お尻の方を削除で切ります。で、一応ここね、タッチするとレベルっていうのがあるので、レベルね、これでちょっと音量を下げたりとかもできます。はい、じゃあこんな感じで完成でございます。ちょっと再生してみましょう。はい、こんな感じでございます。皆さんいかがでしょうか。結構可愛い感じになりますね。こういうキャラクターとかこう動かすとね、すごいいい感じになるので、ぜひですね、皆さんプロクリエイトで今まで描いたイラストだったりキャラクターみたいなのをね、こっちに持っていって動かすのっていうのをね、ぜひやってもらいたいなと思います。で、今クラウドファンディングを絶賛実施中でございます。 iPad Mate Studio 東京を4月に作りたいということでですね、今クラウドファンディングやってるんですけど、そこに iPad の限定チュートリアルっていうのをリターンとして、出しました。で、このプロクリエイトドリームスのこの鳥のね、あの鳥が空を飛ぶアニメーションの作り方っていうのをちょっと中級者向けになるんですけれども、こちらをですねリターンとして発売してますので、もっともっとプロクリエイトドリームス極めたいという人はですね、もうぜひぜひ見てください。めちゃくちゃ裏技を教えてます。もうこれを知ってれば他のアニメーションとかも全部作れるみたいな裏技を紹介してますので、ぜひチェックお願いします。で、これとは別に顔の描き方のチュートリアルっていうのも出しています。これはですね、もう結構ガチの、美大の講義でやったチュートリアルなんですけれども、その美大でやった10時間の講義をですね、ギュッと4時間に圧縮して、本当にこうリアルな顔の描き方、骨の構造のところから、あと目の描き方、鼻の描き方とか、どうやったらこう実物に似せれるかみたいなのもですね紹介してますので、こういうの学んでると結構キャラクターの顔を描くときとかも、こういうね、あのしっかり骨のことを理解してると描きやすくなってきますので、ぜひその辺もね、あの知りたいよっていう人はクラウドファンディングのリターン見てもらえると嬉しいなと思います。はい、ということで今日はこんな感じで以上にしたいと思います。ぜひこのチュートリアル役に立ったらいいねボタンを押してもらえると嬉しいです。ということで以上です。バイバーイ。